ブーツ軽いわこれ。あ、軽い軽い。さあ、スタートまであと7分になりました。スタートまで5分になりましたらエンジン一度止めてもらいますから、今のうちにダンクしておいてください。坂登れるからね。はい。そうだよね。距離すごいよね。つけた方がいい。暑いね。
8。キックペダル出しといて。つけたまま走ってる。あ、お腹痛くなってきた。先に言うっつって一言だ。邪魔だよお前よ。入れないから。おい、かけれ。狭いね、本当に。はい。気をつけて頑張ってください。はい、行ってきます。